日は花火大会に行こうかなと思うのでメイクしよう。なんか目が痛いね。なんか意外とメイク動画がちょっと好評だったっぽくて、やっぱ作業動画にいいらしくて、30分ぐらいの動画だからもう1個ぐらいちょっと今のうちに撮っときますわね。じゃあ今日はまず下地使い切りたいやつ、色白 UV に、今日はねちょっと花火大会でツヤ感出したいから、マックの何これ、ストロボクリームピンクライト、ちょっとなんかツヤ感出るやつを混ぜよう。でちょっとツヤを出したいわ。なんか意外とさ、メイク参考になったらしくて、みんなが意外なんだよ。そんななんか最新の知識とかあんまなくて、本当になんかもう大学生とかちょっと前にメイクハマってたぐらいの時に手に入れた知識しかないんだが、だから多分今のトレンドはわかんないけど、なんか結構あれに参考になってくれたらしいんで、ありがとうという気持ち。今日はちょっと汚れさせたくないじゃん。だからバイユアのフェイスパウダーで一回コンシーラーの前に一回押さえようかな。こういうパフがついてるんだけど、おーすごいオーロラがまたね、すげえキラキラしてる。幻想的だ。これが夢にまで見た世界か。こういうブラシで、ちょっと汚いね、ごめんね。ブラシを洗わなきゃいけないわ。いつも後回しにしちゃってさ、こういうブラシでなんかついて気になる。まあいいか。でこの粉をくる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 ーっとして、わーキラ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 で、ハリパフで塗るのもいいけど、なんか下地がさパフにつくのも嫌だし、なんかこっちの方がなんとなく好き。でももう全体に塗っちゃおう。今日はもう花火なんてね、花火か私かどっちが輝くかみたいな勝負だから。でだいたいサラサラしたかなみたいな時に止めて、でコンシーラー塗りましょう。いつもの、ウェイクメイク。名前を読み方とか間違ってたらどうしようっていう感じの、恐れながらいつも紹介してるから、なんか間違ってたらマジで言ってほしい。ごめん、自分で調べろよって感じか。最近クマやばいよね。なんかさ、このクマさ、なんか物によって違う色のコンシーラーを使いとかあるじゃん。とか、この目の下のクマはオレンジのコンシーラーとか、オレンジのチークを一回ここにつけてから上にのせるといいよみたいなあるんだけど、ちょっと忘れていたが、オレンジ、いいこと考えたお。このアピのチークをオレンジじゃないけど塗ってみようかな。無理かなで、わかんない。いけるんじゃね。これでもうクマが隠せたらもう発明だわ。塗り方もね、あんまよく分かってないんだけど、とりあえずほうれい線があるからここに塗っとけばいいかなとか思っちゃって。ここはハイライト効果で入れてる。ここにハイライトよく入れるけど、なんかちょっと広角補正というか、ここはちょっともうよくわかんないね。でもここもハイライト的な要素で入れてるから、ハイライトに入れるところみたいな感じになってるけど、今日ちょっとつけすぎかな。調子乗っちゃったかな。やってみよう。でもさ、粉はたいてからコンシーラー塗ったらさ、確かによれにくいとは思うんだけど、なんかコンシーラー塗る前の下地とちょっとマッチする感じ。違う。粉はたかずにコンシーラーのせて、下地と素肌となんか馴染む感じが結構好きだから、あんまりよれを気にして先に粉をするっていうことはあんまり自分的にはしないかもしれない。でも今日は
する。どうせさ、だってなんか花火大会ってなんかすごいみんなテカってない？みんなちょっと暑いのかなんか知らんけどテカってない？だから多分テカる予報が出てる。テカる予報。あとなんかちょっと雨っぽくて湿気っぽいからこれもまたテカり予報。ポポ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 ポ。結構いいんじゃない？なんかいい感じに隠れてませんね。眉毛の下がちょっとなんか赤いな。ちょっと補強して塗りすぎかな。今日コンシーラーのくせにさ塗りすぎかな。またアマゾンで頼まなきゃ。もうなくなってきた。コンシーラーとはという感じですよね。よし、じゃあ眉毛をやりましょう。さっきのパウダーで眉毛の皮脂を一回押さえよう。さっきのバイユアのね、この眉毛の上を押さえて、眉毛かかんのけどね、もう眉毛も抜いてるからさ、色を。はい、ここの縁を取りますね。これってね、何に使うんだっけ？眉毛に使うの？もともとまつげに使うの？ちょっとよく分かってないの。もうここにしか使ったことないよ。ほらちょっとさ、冬の映画のちょっと森の奥に住んでる博士っぽい眉毛になる。ほらもういいっしょ。さ、なんか YouTube をパパが見たらしくて、ママがさ、パパがもうちょっと眉毛変えた方がいいんじゃないとか言ってたらしい。娘がさ YouTube 始めて着眼点そこみたいな。こんな性格だったのとかじゃないんだ。眉毛なんだ。ママはそれが今時なのよって言ったらしいけど、今時でもあんまり眉毛は描くかも。眉毛の形とかはあるけど、あんまり眉毛なくしましょうって思う人もあんまいないかもしれない。でもこれがトコの今時なんだよね。じゃあ今日はシェーディングを入れよう。シェーディング前やらなかったもんね。シェーディングはね、粉も使うけど、超汚い。これ何？多分さ、9点かなんかですごい安い時に安いのを買ったやつで、多分大丈夫かこれ。プール、リキッドのやつが欲しくてさ、これは、こんな感じで、結構ちゃんと濃くついちゃうから、あと、顎の下このさでちょっとここにも侵入させて、このような感じに、やります。でパタパタドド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 、結構頬こけるかも。でここもこう下に向かってこうちょっと広げていく感じで、なんか顎のラインが綺麗に出るらしいよ、ここに描くと。でこっちは逆に、こっちは下にこうやったけど、こっちは逆に下から上にこうやってなじませてる。でこれちょっとなんかいい感じにぼかして、これも人の顔の形それぞれだと思うんだけど、なんとなくでそうでちょっと顔を小さく見せるようにしたら、次ここにハイライトを塗ったらもっと顎のハイライトじゃないか、ハイライトもあるけど粉まずを塗ったら結構ここのラインがもっと綺麗になるらしくて、バイユア先生たくさん登場していただいてる。これはパフで塗ろう。こんな感じで入れる。この粉パール入ってるからもうハイライト代わりにもなるんじゃね。この下にもそうこの顎のラインのちょっと下にのせると、この顎のラインがもっと綺麗に
なるらしく。慣れてますか？ビフォーアフターを見せてない気がするけど、まあいいか。でまあこう存在感が、顎の存在感が綺麗になりますと。でなんか白い中を首にも塗っとくか。使い切りたいやつを。色白 UV。色白って書いてるけどあんま色白くならん。でさ、なんかあんま首に塗るの好きじゃなくて、そのさ、この襟とかにさ、白い服とか、白い服もあんま好きじゃないんだけどさ、白い服とかのここにね、ファンデとか下地とかつくのがすごいなんか嫌で、だから日焼け止めとかも、まあ、さっきのやつも使うけど、こういうスプレーを手に出して塗ったり、スプレーでもう首をめちゃめちゃ塗ったりしてる。日焼け止め。でも日焼け止めは、まあ、あんまりこだわらない人で、日焼け止めすら塗るかしらみたいな時もあるから、あんまり私に聞かない方がいい。じゃあ次、チークしよう。チークアピュー。チークはそうね、いつも通りシェーディングした、ここら辺でシェーディングしたから、その上に乗っけて、でちょっと置く荒野行動のあれみたい、アバターみたいで、まあ涙袋するか。涙袋はフクレナさんのなくなるけど、なくなるか使い切っちゃおう。これで涙袋の土台をまず作ります。なくなる、出てこなくねこれ。全然もうないかも。最近100均行った時に間に合わせで涙袋ライナー買ったんだけど、どうなんだろう。使ってみよう。スカイシャドウイエローベージュ尖ってるよ。でもでもちょっと描きやすいけど綺麗ではない。なんかこんな感じに映るけど、シピシピの方がちょっと好きかな。色によるかわかんないけど、まあいいか。ちょっとなんか涙袋をぷっくりさせれればそれでいいんですけどね。土台だから。でどうしよう。もうなじませちゃうか、スポンジで。これキャンドゥのパフ、水に濡らすタイプのやつ。パフは絶対に水に濡らしてますね。なんか水に濡らして膨らむやつとかのが一番好き。なんか水に逆に濡らさないやつはちょっとなんか馴染まない気がする、自分的に。毎回キャンドゥかダイソーかで水に濡れて膨らむやつ使ってます。ちょっとなんかさ、ちょっと幻想的にしたいから、この流れでちょっとここら辺にも入れたりする。眉毛ないと結構いいんだよね、それが許される。いいね。でじゃあまずどうしようかな。今日どんな感じにしようかな。まず涙袋の下の線かかっぽくしようか。このユアグラムの18アイライナーなんだけど、涙袋を入れていきましょう。なんかさ、これもさ、なんか本当はこうでハの字に入れて、ここには書かない方がいいらしい。なんかアイブロウとかで描くときもね。私はもうがっつり線入れちゃってるけどね。もうここまでやっちゃうぜ。なんかここまでやっちゃっても、このちょっとピンクっぽい色だから、あんまりなんか
あんまりバレないんじゃねみたいな。なんか描きすぎてる感があんまりないんじゃねっていう偏見なんだけど、いいんじゃね。で、じゃあ、まあ、どうしようか。下地。まあ、土台的な感じで、このクリオのストリートブリックの白、めっちゃ使ってるの。いや、これじゃないやつにしようか、今日は。どうしようかな。今日めっちゃなんか一回白くしてみようかな。ちょっと汚いんだけどさ、これ何？ズーシーブリティッシュミュージアムズ白使ってみるかな。ハイライトでよく使うけど、下にものせてもいいんだろうか。おー、結構キラキラいい。嫌いね。嫌い。あ、だいぶちょっと攻めのキラキラだな。結構キラキラした下に塗るものじゃなかったかも。まあいっか。じゃあさっきのストリートブリックのこの白で上やろう。ちょっと太めのこういう割れとるブラシで白を取ってここに入れよう。なんかさ、この作業結構大事らしい。なんかさ、よくさグラデーションがこのパレットでできますみたいなアイシャドウあるじゃん。それに絶対こういう白入ってる。白ってか白めのもの入るじゃん。それあんま使わない。それをさ、その説明欄に1234みたいな感じでグラデーションの説明のあるんだけど、その絶対白が先でみたいな感じじゃん。それ結構大事らしいよ。なんか立体感につながるらしくて、まぶたの。確かにさっきよりちょっとなんか目が前に出てる感じするくないね。あ、そうだ。鼻のシェーディングしてないな。鼻のシェーディング、ここさ、昔はめちゃめちゃやってたのね。もう、こっちももう、痩せたいで、もう痩せて見られたいでめちゃめちゃ入れとって、逆に不自然ぐらい入れとったんだけど、最近もうめんどくさくて入れてないんだけど、ここだけやろうか。これもちょっと最近は変わって、前まではさ、やっぱ粉をブラシに取ってこうやって入れとったんだけど、こうユアグラム、また100均なんだけど、アイブロウペンシルとか、なんでもいいや、アイブロウペンシルのちょっと自然な色で、ちょっとここに、こういう感じで、入れすぎた。なじましましゅ。これも本当はさ、最初にやった方が多分いい。コンシーラーの鼻入れる前に、だから後でもう一回コンシーラー入れるから。で、こうまっすぐ入れたら鼻が長く見えちゃうから、もうこの下らへんだけ。で、この鼻の上もちょっとこう、鼻の上にも影を入れると高く見えるらしいですよ。で、こっちにも入れたければ、もう、ほんとこんだけぐらいで、最近はなじませてる。あんまり入れないようにしてなってきたな。ちょっとね。で、本当はさ、この眉毛とつなげない方がいいらしい。ここぐらいは開けといた方がいいらしい。いいね。これさ、じゃあもう一回コンシーラーちょっとつけようか。やっぱその、ね、上から描いた感を消すためにちょっとだけね、上からこのハイライト入れるみたいに手抜きしていいかも。で、そうだ、今こう上塗ったから、次今日どうしよう。今
今日どうしよう。ちょっとなんかキラキラ系のなんか色系のなんかやりたい。この色使おうか。この色をもう二重幅らへんに塗っちゃおう。2番目に。メイク動画前のやつではもう上のまぶたやってなかったけど、今回はやりましょう。で、ちょっとこのアイラインが長いタイプだからアイラインも想定してちょっと広めに塗ります。でまあこうのせながら上との線をぼかす感じでこう自然なグラデーションにする。これ結構自然でいいでしょ。自然で。で最近のまあトレンドというか、目頭に濃い色をのせるのが好きで、目頭に濃い色をのせよう。目頭にこういうなんかちょっと平筆でちょっとオレンジ入れるか。これカッパーオレンジ的な、イエベアキのオレンジみたいなをここにね、目頭の半分までいかないやぐらいのところまで入れる。こっちも入れる。今日さ、大好きなアジアン雑貨屋に行こうか迷ってたけど、ご飯とか炊いてなんかいろいろやってたらこんな時間に出る前になっちゃった。なんか普通っていうかデフォルトはさ、目が横に長い人は横に長く見せたい人はこっちが薄くだんだんこう濃くなっていくメイクをしてくださいって言うじゃん。で目を縦長に見せたい人はここが濃くて中間色白っぽい色みたいな感じでこう縦にグラデーション作ってくださいって言うんだけど、なんかもう逆、濃い普通薄いみたいな感じに最近はなぜかしてるな。なんか何、絵本に出てきたいんかな自分は。はい、眉毛もなくしてさパーマかけて、だから外国にいそうとか言われるんだろうな。いいよ、自分的にはいいよ。でももうちょっと濃くしようかな。自分の目力を出すためにこれをもうほんと先っちょだけぐらいになんかちょっとだけなんか目頭が強くなる。なんか深みが増す。ちょっとだけ深みが増した。概念、これはもう概念。で最後の最後にもう一回さっきと同じここら辺使ったやつでもう一回ちょっとさらっとなぞれば、さらっとなぞって、で最初に使った白目のシャドウとかこれとかでちょっと上からこうなぞってあげると、ちょっとグラデーション、俺グラデーションできたよみたいな感じに見せられる。でとりあえず一回アイライン描くかな。アイラインの描き方は同じで、このキャンメイクのクリーミータッチライナーの11でまずここまで途中で止めて、おひれをヒロインメイクの茶色の02番、ここはまあいつもと変わらないね。
で、ちょっと今日跳ね上げっぽくなんかしたい。ここで、どこに向かうかを、途中で決める。途中で決めたところからおひれをつける。ちょっと跳ね上げたいってなったら、こことこの下の線をね隠すようにおひれをつける。前の動画でも思ったかもしれんけど、どうせこう隠すなら、どうせ下のやつ適当に描くなら、なんでキャインメイクのクリーミータッチライナーを下に使うんだって疑問に思った人はいるでしょうか。それはね、落ちないためで、キャンメイククリーミータッチライナーはめちゃめちゃ落ちないんですよ。で、逆にこのヒロインメイクのやつはちょっとなんかね、落ちないんだけど、なんていうの、割れ目ができたり、自分の目だとなんかあんまりなんか、これだけだとちょっとたまに皮脂でちょっとよれたりしちゃうのね、たまに。だから途中でまでこれで描いて、でその上に塗ることでもっとより落ちなくなる。ほんまに。じゃあちょっとなんかやりすぎかな今日。いいか。なんかさ、あれなんだよね、最近プラスとマイナスを心がけていて、だからそのメイク薄い時にアイメイク薄い時にパキッとしたリップ塗ったり、なんかこの上のまぶたの色を薄い時にこっちのアイラインを真っ黒にしたりぶっとくしたりとか、プラスマイナスやってんだけど、それに慣れてるからかわかんないけど、すごいなんか濃く見える。じゃあ今こう上に塗ったさっきの色のやつ、こいつを下のここの3分の2ぐらいまで塗る。3分の1か。で、統一感を見せましょう。人には人の乳酸菌のように、人には人のメイクがあるんです。だからもうほんと参考までにって感じで、この下にのせるのはこの目の下の影を作ってちょっと目を大きくできるための土台と、あとここでさりげなくこのアイラインにも粉を塗っているじゃない。アイラインに粉を塗ることでより持ちが良くなる。瞳孔のアイラインは全然取れませんよ、本当に。そう、眉毛もさ落ちるのが嫌でいつもさここまでしか眉毛ないから、ここから先がさたまになくなる時あんの、夏とかね。だからもう美容室行ってで眉毛描いてきたのに最後シャンプーして帰ってきたらここまでとか時は結構あったから、それが嫌でアイラインで描くようになったり、もう眉毛の皮脂をとにかく抑えてから描くようになったりなったの。だからもう落としたくないわけよ、アイメイクも。だからアイラインとか大事な眉毛とかはもうちゃんと粉で押さえてる。じゃあ次この目の下のラインを描こうか。今回ちょっとオレンジっぽいなんか色やん。オレンジとか薄めのやつだから、このね、これもちょっと9点で安い時に買った、なんか読めないシュプリティみたいな書いてる。でこれがさちょっとなんかね、こういうキャラメルオレンジ系の色なのね。ちょうどいい。これを下のラインにがっつりと入れちゃいます。この辺をこう、もう目の下の線大好き人間かよ。目の下に入れるの好きすぎじゃないかと入れて、まず入れて、ちょっと下に入れて、でここの
その一回目を掃除、目頭を掃除して、ここでもう次が来るかもしれない予感がしているから。で、ここの目頭の掃除はもう心の底から納得できるまでやる。ちょっとでもなんか違和感があったらもう気になっちゃうから、とにかく綺麗にして、で目頭からちょっとくっつけようね。目頭からここにね、ちょっと粘膜描いてるような気分でガッと入れました。で、ここで、下のラインは大丈夫なので、こっちのラインをちょっと細筆で、このさっきのカッパーブラウン的なやつ、カッパーなんとかオレンジっぽいやつと、これをちょっと混ぜて、いい感じの色にしたやつで、下をつなげよう。こんな感じ。そう、さっき描いたやつとちょっとつなげた感じにします。で、ここはちょっと線すぎるのも良くないんで、ちょっとこう外側にぼかすようなイメージで。結構今日は濃いめですね、本当に。OK。で、結構目に存在感が出たね。ここでまつげ、金棒、メディアの自然な茶色でまつげを描きます。アイラインちょっと立てて鉛筆持ちででちょっと結構描いたから、これに今補強でさっきのヒロインメイクのアイラインでちょっと足したいとこに何本かだけ足す。なんか下によくこれで足すのは、これが落ちにくいからで、やっぱさっきのカネボンのやつは落ちやすいから、ちょっとでもなんか涙とかで濡れたらここが汚くなるのね。そうするともうメイクって一気に汚く見えちゃうから、だからこれでちょっと書き足して補強してる。いいねいいね。で、下に線入れちゃったから、私はもう上にも線を入れたくなってしまうこの際に、ここにね、こっからこう、ちょっとわかる？ここはシュンってなってるけど、ここはちょっと丸く、ちょっとここに丸みを出して、こう下に下がってるから、ちょっとね、わかるか？こっちはこうアーモンド、こっちは平行四辺形みたいな。平行四辺形みたいになる。ちょっとね、垂れ目って言えばいいのか。なんかすごいメルヘンなギャルみたいな感じで、そうちょっとね、平行四辺形愛を目指して、シューンシューンウィーンみたいな。ちょっとなんかもう目だけで困ってますみたいな感じで、じゃあ今んとこちょっとオレンジっぽい色をのせているので、さっきのじゃあもうこのズーシーさん下まぶたに塗ったこの白いやつをここにのせようか。もう手でいっちゃうか。こ
このね、目がちょっと出てるところのちょっとの、ここの骨のちょっと真ん中みたいな。なんか、このラメの入れ方も、なんでだろう。いつしかもう、私はもうここにメイク、ラメを入れるようになっちゃった。なんでだ？なんかで見たんだろうね。でもなんでかな？誰がやってたとかわかんない。とりあえずキラさせて、もうこの流れでその同じやつをここの頬骨に入れちゃおう。結構ね、ハイライトもやるんだけど、イベントとかちょっとキラキラした花火大会とか特にキラキラさせたいから、こういう頬骨にも入れちゃう。ラメ入れちゃう入れちゃう。で、じゃあまつげ上げるのはいつも何使ってるか、シュウエムラのカールめっちゃ日本人に合ってるみたいでいい。このまつげを下にね、前も紹介したけど、こう下に一回下げるようにカールして、ちゃんとまつげが取り残されないように全員やってあげて、最後に上にドーン、でバチバチに上げます。これ横から見たらさ、もう壁みたいに多分なってんだけど、綺麗なカールじゃないんだけど、もう前からのでいいよ。私は前から漏れた方がいいよと思って、もう関係ない。本当に綺麗なカールでやった方が横顔とか多分綺麗。でもまつげのキワキワにこのシュウエムラのカールは私の、目のカールにフィットしてくれるので、だからもうキワキワから上げれるんだよ。シュウ上村さんすごいよ。で、じゃあ今日はケイトのラッシュフォーマーマスカラと、あとヒロインメイクの茶色のマスカラ。どうしよう。まあいいや。とりあえず使う。最初にこのマスカラ下地を塗って、下まつげはマスカラしません。最近はもう描いて終わってるんだ。でさ、これさ、まつげ下地、マスカラ下地ってさ、謎にさ、昔まで乾かせみたいな文化なかった？なんかで見たんだけど、マスカラ下地ってなぜ乾かすんだみたいな。そのまま塗った方がキープされるんじゃないのかみたいな。確かにと思って、そっからもう秒の速さで上に塗るようにしてる。で、今日はもうマスカラ黒もあるんだけど、黒の日もあるんだけど、今日はやっぱオレンジっぽい暖色系のメイクしてるから、だから茶色でいきます。バチバチに上げちゃおう。こうやっぱダマにならないようにとかあるけど、あんまダマになるってなんだっけみたいな。あんま気にしてないな。こっちにももう目頭のまつげも結構ちゃんとさせたいから、先っぽでこう撫でて、バチバチで、ちょっとピンセットないな。手でもうダマは取ってます。ピンセットがないから。オッケーで、もう可愛いじゃん、ほら。で、何しよう。どうしよう。ハイライトする。マックのなくならないミネラライズスキンフィニッシュソフト&ジェント。もうこれしかないんだよ。ごめんけど。これをパフで取ります。これしかないことはないか。いや、今日ちょっと違うのにしようかな。ちょっとマックの見て、面白いのこれ。ほら、サプライズアイシャドウ。これ多分なんかの時のやつよね。ここ汚いね、全部が。ごめん。ちゃんとやります。これ
ちょっとなんかね、さっきのマックのこれよりはちょっとね暖色なの。これ使おうか。もうここ塗ったけどさ、これもパフで、これちょっとね結構ギラギラになるんだけど、今日みたいな日はちょうどいいぜ。で鼻はさ、さっきさこうちゃんとシェーディング入れたやん。だからもうちょっと縦にね塗ろう。こうやってちょっと縦に塗った方が綺麗に小粒花になる。貝のように、小粒貝のように。もうここのもうほら小粒貝じゃん時代は。でも口の上とか塗って、で顎とかちょっと大きめのところはパフで塗る。肌の上、ここさっきねラメ塗ったからよりギラギラになっちゃうけど、花火に負けてらんないからさ。でちょっとここは塗り広げるようなイメージで、ここにあんま塗りすぎるとねちょっとよれた時に汚くなっちゃうからね。でちゃんとこの目頭にも点置きしますよ。あー綺麗だね。このさっきのこのハイライトよりちょっとゴージャスな色だけどね。じゃあこのユアグラムのジェルアイライナー18番で唇を大きくしましょう。ここに影を入れて、これちょっとラメ入ってるから今日ちょうどいいね。やっぱね唇大きい方が好きだな。で前はさ唇をこう縦に大きくしたけど、今日はちょっとぽってりさせちゃおう。ぽってりの時はこのリップラインのちょっと下にこういう感じでこっちに塗りかかるに、こっちにこうこのね下のサイドをこういう感じにする。こうだね。でちょっと唇がこう猫ちゃん、上も猫、上は猫さんやないね。上は富士山、下は猫ちゃんで、いや分かりやすい今の例えで、口角をこう上にこうドーピング口角ドーピングして、で口角さ結構ねちゃんと描きたいな時はキャンメイククリーミータッチアイライナーのちょっとピンクで09番で口角ちゃんと描こう。口角をちゃんと描きたい時はこっちの方が落ちなくてちょっと濃いからこっちで描きます。オッケー、いい感じじゃないか。今日ほくろ描くさすがに描いちゃおう。今日はじゃあちょっとね、どうしよう。こう置いちゃうぜ。うわおー、いいじゃん。ちょっとメルヘンで近づいたらなんかもうほくろ2個あるやんみたいな。びっくりさんで、こっちには突き足そう。で元のほくろなんだけどね、ちょっと補強しとこう。でもここに置くだけでちょっと顔が長く見えちゃうな。こことかに置いとくかな。ちょっとここに置かん方が良かったかな。ちょっと顔が長く見えん。ここに足すか。
うやってほくろが増えていくんで、まあいいでしょ。てかさ、今のこの髪の毛ちょっと分けてる感じもいいなね。こっちのさパーマ下ろす。どっちがいいかな。こうしちゃうかな。今日はじゃあ分かった。ちょっと可愛くいこうね。はい、髪に移ります。リップは最後歯磨きしてからやるね。歯磨き今してくる。ちょっと待ってて。歯磨きをしてきました。なんかリップ塗ったみたいになってる。こんな赤かったさっきまで。唇が活性化されたんかな、歯磨きをして。いつもその歯磨きをしてからリップ塗るんだけど、なんか気持ち悪くてさ、だから歯磨きをしてきました。今日どんな色がいい？やっぱさ、こっちにいろいろ加算してるから、そこまでここをパキッとさせたくないから、ちょっと面白い方法。イニスフリーの、なんかイニスフリー撤退、結構店舗撤退するらしいね。イニスフリーのグローティントリップバーム4を先に下地として塗ります。これめっちゃオレンジなの。これを一回して塗りすぎぐらいのところで止めて、でさっきここに線足したじゃん。そこまで塗ってからオフします。オフするとティントで、これ結構ねちゃんと色残るからか知らないけど、さっきの色を線をのせたところぐらいまで一旦残ってくれるのね。だからもう土台、これが私の最初の唇ですみたいな感じで最初に土台を作り上げます。でそうして、でだからちょっとリップ落ちちゃった時もここまでが私の唇だよってする。で一回オフすることによってちょっと油分とか取って、でその上からどうしようかな。ちょっと色付きがいいかな。どうしよう。あえて色をなくすか。でもちょっとかっこよくなっちゃうかな。いつものやつにする？どうしよう。まあいっか。じゃあもうメイベリンの70番とりあえず塗りますわ。とりあえずね、前と同じように一回ここにちょっと口角を、せっかく描いた口角を点置きして、でここから際に塗る。この匂いね、昔から使ってるからいろんな思い出が蘇る。冬も夏もほんと昔から使ってるから、大学ぐらいの。これをじゃね、何回かリッピしてるから、いろんな思い出がこの香りに溜まってるね。はい、で綿棒でぼかしますから、この今描いた内側とこの下の自分のリップの境目をなくすように、とりあえず境界線をなくしてください。ちょっとなんか道踏み外した気がしたんだけど、違うかな。とりあえず境界線を、ちょっとリップケアとか全然しなくてさ、ちょっとカサついてるのは許してほしいな。この色さ、結構ねちょうどいい。なんかいつもの毎日メイクとかにちょうどいい色なんだよね。なんとも言えない。かわいい。主張もしすぎずちょうどいい色。一回これはメイベリンのやつは一回オフした方がいい。一回オフすることでちょうどよくマットになって、で必要であればその上から足せばいいから。
はい、マット界のマットな人になったね。どうしようかな。これでいいかな。なんかしたいんだよ。じゃあこの内側にもうちょっと濃い、ちょびっとだけ、この135メイベリン大好き人間。まあいいか。135メイベリン大好き人間が、ほんとちょっとだけ、こことここもうここまで塗らない。ここの山、この内側のここだけいいや。でまんましたらちょっとなんか弱グラデーションになる。でこれはちょっと自然乾燥させて、でその間に顔にもたくさん塗ったこの白いやつをこのねリップにのせちゃいます。リップにねこのグロスまではいかないけどキラキラ感を与えたい時に結構アイシャドウをね塗っちゃうの。これ合法か非合法かわかんない。塗っちゃってしたらちょっとさ粉だからさリップ落ちないようにもなるし、そうパウダーと同じような効果にもなるしキラキラもする。なんかめっちゃ可愛いやんって感じですね。メイクはこんな感じ。じゃあ髪の毛を濡らそう。今日はどうしようかというところで一回濡らします。いや結構メイク可愛いんじゃない？今日のトーク。目がさ結構でかくない？なんかギャルじゃないけどちょっとなんかギャル的なメイクの要素が好きかも。ギャルじゃないけど個性的なちょっと色とか使いたいけどなんか描き方的にはちょっとギャル。いや違うか、さすがにギャルとは系統とあとちょっとギャルに申し訳ないか。で濡らして今日は前髪上げましょう。せっかく眉毛の色もないんでビシャビシャにしてでちょっとねどうしようかな。ここを止めようかな今日。こうやってちょっと元気すぎか。ちょっと違うかも。違かった。じゃあ前髪下ろそうかな。ちょっとだけこう下ろすかな。いいや。とりあえずじゃあもしゃもしゃさせよう。このイプルトリートメント×スタイリング。洗い流さないトリートメントでびしゃびしゃすぎます？まあいっか。で前も見たけどこういうなんかクリームジェルみたいな感じでこれでとりあえず包囲します。いい匂いだこれ。本当にこれはいい匂いだ。いい匂いなんだよね。でもいい匂いなんだけどいい匂いでしかも特徴的だからなんかさ思い出とかありそうだけどなんかあんまり出てこない。これの思い出はなんかいい匂いなんだけどあんまり記憶にはない。やっぱりで一回ただねこうで美容師さんにこのトップにボリューム持ってきた方が可愛いと言われたんでトップに持ってきてでどうしよう。これでも全然可愛いけどどうしよう。ピンとかつけちゃおうかな。前髪は配置してなくそうと思ってたけどなんかちょっとあんまり思ってた感じと違うくなりそうだからやめてでオイルもつけよう。なんか美容師さんにさ重いオイルがあんまないっつって言ったら美容師さんにさなんかもう最近もう分かんなくてオイルいっぱいつけて乾かないようにいっぱいつけてますって言ったら私もこんぐらいつけるみたいな言っててもうめちゃめちゃ重いオイルをめちゃめちゃつけるらしくて本当にいっぱい消費量えぐいぐらいだからもう乾いた時を想像していっぱいつけることは合法だと分かりました。一旦じゃあ着替えようか。着替えます。一旦着替えるね。着替えた。すごい下はちょっとアジアンスカートをつけてるからなんか
可愛い感じでいきたい。チョーカーつけよう。よいしょ。でも上にさ、これピンとかさ、つけようかと思ったんだけど、でもちょっと派手。スカートが結構派手だからね。あれだけでいっか、耳。耳。これもさ、アジアン雑貨で買ったの。アジアン雑貨屋で。かわいいでしょ。ちょっと髪型が濡れてばかりで。どうにもできない。どうにかできない。これでいっか、もう。むずいな。こうして。オッケー。よし。プルプルさせた方がいいかな。ちょっといいよ。この、ちょっとリップ足した。オッケー、終わり。今日はもう花火大会だから日焼け止めいらないかなと思ってんだけど、日焼け止め塗るときはもうこれをスプレーで手にのせて顔に塗ったり、ここら辺をこんな感じでやっちゃうね。そうだ鎖骨にちょっとハイライト入れとこう。オッケー、Google。今日もちょっと長ったらしい動画だったけど、よかったかな。ちょっとでも参考になったら高評価、チャンネル登録、誰かに共有してください。可愛くできたかもしれない。じゃあチャンネル登録お願いします。チャンネル登録、高評価、コメント、質問お待ちしてます。行ってきます。いってらっしゃい。